皆さん、こんしましま、ニャンティスの新猫好きです。追放選挙実況プレイ、今日もやっていきたいと思います。前回はですね、第4回目の選挙で、アエラさんを追放したところまでです。で、また次のね、新たな選挙の方に行くために、今日も奮闘するぜっていうことでね、また朝が来た。そして、昨日一人また消えた。ね、あやるさんがね。何も変わらない。ここに来てからの日常。選挙の次の日の朝に残る。この体の気だるさだけが、昨日の出来事をわずかに思い出させる。それもすぐに暴虐の彼方へと放り込み、頭を切り替える。こんな異常な状況で簡単に忘れてしまえる自分が少しだけ怖かったが、今だけはそんな感情は捨て去る。どれだけ自分が醜い人間であるか自覚するのは全てが終わった後でいい。その償いも受けよう。この復讐が終わった後どうなるかは、未だに謎のままだ。生活できんのかな？ただ、その後どうなろうとも。後悔だけはしないつもりだった。なんか意味深だな。それじゃあ、行ってらっしゃい、カナメ。ね、いつもの通勤やな。行ってきます、イチカ。ほら、ノーリちゃんも。ん？ん？って、ちょっと喋ってほしいな。まだ挨拶は早いよ。ちゃんと喋れないのに。ごちそうさまって、どっかで言ったような気がするけど。そんなこと言ってたらいつまで経っても覚えられないよ。だから覚えるまで言うの。いってらっしゃいって。シャイ？シャイ、そう、引っ込み思案みたいな感じだね。そうそう、偉いね、ノーリちゃん。もう完全にあれだな、赤ちゃんじゃねえか。まだきちんと言えていないけれど、一花の真似をしようとしている。おいしいとか、ごちそうさまとか、おはようとか、いってらっしゃいとか。そんな。はい、ごめんなさい。なんかね、最近俺の PS4 ね、ヘッドセットとかの切断、されるんですよね。なんか、なぜか知らんけど、繋がってるのに、ようわからん。そのおかげでちょっと音声が飛んでます。そんな挨拶ができるようになったら、それは素晴らしいことだと思う。くだらない、と以前なら思っていたかもしれない。こんな状況なのに、とも。はい。行ってきます。まあ、挨拶は大事やけんな。コミュニケーションの基本。でもこんな状況だからこそ、そんな些細な言葉の一つ一つが大事に思えた。さて、あれ、みおりちゃんだけやな。行ってみるか。ロビーに早足で歩く姫のみおりの姿が目に入った。どうした？みおりさん。どこかへ行くところ？はい、ちょっと出かけようかと。そうか、今大丈夫か。前みたいにこう魔物が外にいるみたいなことはないよね。一人でなんて珍しい。道宗くんあたりは反対しそうだけど。道宗くんのことはもういいんです。どうした？喧嘩でもしたか？もういい。いえ、ちょっといろいろあったんです。おっと、もしかしてコクったか？コクって、まだ私そういうのじゃないんでみたいな、そんな感じになっちゃったか？え？いろいろか。
仲のいいこの3人でも喧嘩することくらいはあるらしい。まあ喧嘩するほど仲がいいっていうやつやな。喧嘩はいけんかって。決定的な仲違いなら利用しない手はない。もう少し詳しく聞いてみよう。もしよかったらだけど、話なら聞くよ。人にお聞かせできるような話でもないと言いますか。君たちが喧嘩するなんてよほどのことでしょ。俺にできることはないかもしれない。でも話くらいはと思ったんだけど。まああれなんだろうね。またあの彼はシーフードとかラーメンは醤油とかそういう話をしてて喧嘩になったんかな。別に喧嘩したわけじゃ。そうですね。じゃあちょっとだけ話を聞いてもらえますか。吐き出しちまえ、楽になるぞ。活動もつけてやるぞ。もちろん俺でよければ。彼女はちょっとロビーを見渡して小さくため息をついた。ここじゃあれなので外に行きましょう。わかった、いいよ。でもこんなところ道宗くんたちに見られたらなんて。元気なく歩く彼女の後ろについてきたが、たどり着いたのは馴染みのある場所だった。ああ、ここはよく来るよね。難しい顔をして立ち止まった姫の身寄りに、こちらから助け舟を出してやることにする。船を出してやる？あら、ヨットって？それで、何があったの？それでもしばらくうつむいたままの彼女は黙っていたが、やがて顔を上げてつぶやいた。道宗くんの考えと私の考えが合わなくて、それでちょっと言い争いになっちゃって。あれかな、道宗くんはもしかしたらラーメンは味噌派だったのかな。言い争い。あの別に言い争いって言っても、あのとても良いね、争いっていう意味じゃないからな。イセルギ道宗と姫の身寄りの考えの違いは今までのやり取りである程度推測できる。理想主義の姫の身寄りと基本的には彼女を支持しているが、いざとなったらどんな手を使ってでも、姉妹を守ろうとしているイスルギ道宗。今までは危険が自分たちに差し迫っていないこともあって、彼女の理想を受け入れていたが、そろそろこのままでは危ないかもしれないと、彼が危機感を持ったというところか。なるほどね。まあ、切羽詰まってるんやな。ずっと、みんなで協力していこうって頑張ってたのに。そのみんなにはおそらく俺も入っているんだろう。甘い考えだが、俺にとっては好都合だ。もう少し減らしてから、少なくとも残りがこの3人になった時点だったらよかったのだが、そろそろ潮時なのか。そういうね、潮時か、話をするということね。道宗くんの考えって、選挙に積極的に参加していこうとか、そういうこと？どうしてそれを？それしか考えられないからね。でも、やれることはやっておきたいし、みんなで生き残る方法とか、絶対にあると思うんです。でもほとんどもう、ちょっと死んじゃってるけどな。もう4人ぐらい死んでるぜ。絶対にかどうかは分からないけど、
俺もそんな方法があればいいと思ってるよ。うん、そんなことは思っておりません、みじんもな。そうですよね、絶対その方がいいです。でも道宗くんは、道宗くんが選挙賛成派になったか。さて、これから話をどう進めていくのかは最善だろうか。彼女の意見に同調すればとりあえず嫌われることはないだろう。しかし残りの2名、いや、この場にいない姫のユーリの考えも聞いておいた方がいい。ユーリ君は道宗君と同じ意見なの？ユーリはまだどちらとも言えないって。あの子は優しいから私と同じだと思ってたのに。まあ、あの中立なんだよね。つまりどちらにも同調はしない立場か。その上で彼女は弟に裏切られたと感じている。姫の身寄りがそう感じている以上、彼女につけば残り2人を敵に回すかもしれない。イスルギ・ミチムネと姫のユーリが最終的に彼女の敵に回すことは考えられないが、少なくとも俺に対する2人からの風当たりは強くなるだろう。あー、なるほどね。ここでミオリちゃんをこうケチョンケチョンにしちゃう感じ。この場は彼女に同調しつつ2人の意見も支持するというものが妥当なところか。うん、そう、意見を広く聞くことは大事や。ミオリさんの意見もわかるよ。でも2人の意見も俺には理解できるんだ。カナメさんは最初からそう言ってましたよね。積極的に参加するつもりはないけど、そうしなければならないなら参加でも何でもする。まあ積極的に参加してるんですけどね。そんなに悪いことですか？みんなで助かりたいって思うのは。こんな馬鹿げたゲームみたいなことでどんどん人がいなくなっていくのに、それを受け入れなくちゃいけないなんて。ゲームみたいなって、これはゲームなんだけどな。ねえ、受け入れろなんて誰も言ってないよ。え？いや、道宗くんがどう君に言ったかはわからない。でも受け入れて諦めろなんてことは彼は言わなかったんじゃないかな。多分俺が言ったのと同じ、その時が来たら戦う心構えがあるっていうこと。それも君たちを守るために。どう、そんな感じじゃなかった？で、君を守るためって、こないだあれだな、テレビで流れとったな、久々に。すごいですね、カナメさんは。その通りです。でも私たちのためにって言うなら、もっと別の道を探すのに全力を尽くしてほしかったんです。全力は尽くしてる。でもダメだった時のことを考えるのはそんなにいけないことかな。まあ何でもあれだね、こう失敗した時のことを考えてね、第二作戦を考えておくのがまあベストだよな。え？この前のホテルの探索では何も得られなかったから、道宗くんも少し焦ってるんだとは思うけど、でもやれることはやってるよ。彼だけじゃなく君も、それに俺だって。それはどっちの気持ちもわかるから、俺からはそれ以上言えないけど。そう、要は中立、中立。いえ、要さんの言っていることはわかります。
道宗くんの考えていることも。どっちが正解とかじゃないんですよね、これって。そう思うよ。でもやっぱり私にはまだ納得できません。仲直りしてもらった方が確かに都合はいいが、この甘い考えを完全に捨てられても困る。ミオリさんはそれでいいと思うよ。そう、自分の考えを曲げる必要はないと思う。うん。カナメさん、あ、さっきの読んでなかったな。この女はこのままでいいって。じゃあそろそろ俺は行くよ。そうだ、カナメさん、一つお願いしていいですか？何？俺にできることならいいんだけど。二人の様子を見てきてもらってもいいですか？よかった、金くれとかそういう系じゃなくてよかったね。それは構わないけど、でもどうして？いえ、なんとなく二人がどうしてるかなって。自分で見に行かないの？こうあれなんだよ、喧嘩したから見に行きづれんだよ。要分かってやれ。いや、私はその怒鳴って出てきちゃったから、ちょっと今は気まずくて。行きづらいのは分かるけど、いつかは話をしなくちゃいけないんだし。それにあんまり一人の時間も取れないし、私も考えたいことがありますから。わかった。じゃあ後で様子を見に行ってみるよ。二人がいそうな場所はわかる？どこだろう。私の部屋じゃないのは確かだけど、ユーリの部屋か道宗くんの部屋かな。まあどっちかに行けばどっちかには会えるやろ。それならすぐだし、両方見てみるよ。ありがとうございます、カナメさん。な、すっきりしたろ。話したからすっきりしたろ。彼女が急に改まってふかぷかとお辞儀をする。どうしたの、改まって？カナメさんみたいな人がいてくれて本当に嬉しいです。こんな状況で私たちだけじゃどうなっていたか。気にしないで。さっきも言ったけど、本当に俺自身の都合もあるんだから。それでもです、ありがとうございます。鼻で笑いたくなるほどの感謝の気持ちだった。ふんみたいなね、こう滑ってふんみたいな感じの感じやろね。本気で笑ってね、バカにしてるような感じだ。なんだか気恥ずかしいし、そろそろ俺は行くよ。はい、二人のことよろしくお願いします。任せて。それじゃ。はい、それではまた。さて、言われた通り二人の様子を見に行くのもいいが、まあそれ以外の選択肢あるんかな。データベース、ああこれしかねえじゃねえか。見よう。選択肢がなかったから結局行くぞ。姫野ユーリとイスルギ道宗、二人に会うため部屋の前までは来たが、前に立ち寄ったこともある姫野ユーリの部屋からノックすることにした。またお化粧してんのかな。返事はなかったが、少し時間を置いてもう一度試してみる。中で動く気配もなかったため、今度はイスルギ道宗の部屋のドアを叩く。あれかな、多分もう口紅はつけ
終わってね、こうフリフリのドレスでも着てんのかな。今度は中で誰かの気配がした。かすかに動く音と話し声。それからしばらく待つと、ようやくドアをが開いた。先輩、いきなりどうしたんすか？いきなりステーキ？ちょっと君たちの様子を見にね。息が荒いな。何してた？運動でもしていたのか、わざわざ室内で。室内で筋トレしてんの？君たちって？ああ、ユーリ君もここにいると思ったんだけど、違った？いや、いますけど。そうじゃなくて、様子を見にってどういう意味すか？ついさっき、ミオリさんと会ったんだけど、彼女に頼まれて。ミオリさんから？それで、少し話でもできたらなって思ったんだけど、忙しいかな？いや、そういうことなら。ちょっと待ってください。ユーリにも確認してきます。そう言って一度部屋に戻った道宗がすぐに戻ってきた。じゃあ、どうぞ。ありがとう。失礼するよ。座るなら適当に、どこかその辺で。散らかってはいないか。さっきユーリが片付けてくれたから。ユーリ君は？あの、こんな場所からすみません。ユーリ君はどうした？ソファーの陰から姫のユーリの声がする。どうした？ちょっと疲れて、ここで休ませてもらってるんです。ユーリ君何してたの？あれくらいでへばるのは普段から運動してないからだ。これからしばらくは付き合ってもらうぞ。あれかな、一緒になんか腕立て伏せかなんか腹筋背筋でもしてたんかな。運動でもしてたの？ま、そんなとこっすね。体力はあるに越したことはないっすから。これから何が起こるか分かりませんし。ああ、一緒にしてたんやね、道宗くん、ユーリ君誘って。何が起こるか。か、そんなことより、ミオリさんが何ですって？やっぱり気になる？そんなんじゃないっすよ。先輩がさっきそう言ったから。気になるくせに。悪い、冗談だよ。さっきロビーで会ってね、少し話をしたんだ。そっすか。トレーニング続けながらでいいですかね。こっちも暇じゃないんで。それ、ちゃんと聞けるんか？どうぞ。トレーニングをやっとれってか。気になってなりふりをしている。気になってないふりをしているつもりなのだろうが、逆効果にすら思える。あくまで友好的に話を進めるため、あまり突っ込まないでやるか。ユーリ、動けないなら乗っかってくれ。乗っかってくれ？ええー、ん？おう。それで、ミオリさんはなんて？はあ。てかあれだな、ユーリくんもあれなんね、道宗くんと同じ服着てんだ。ジャージ着てんだ。でもってあれだね、帽子かぶってない？あれかな、ゆうりくんを重しにして、運動しているわけ。君たちと喧嘩したって？別に喧嘩なんてしてないっすよ。あ、ただの意見の食い違いだってことはわかるよ。僕はどちらの意見も間違ってないと思うんですけど。そうだね、俺もどちらの気持ちもわかるって言ったよ。で、ミオリさんは？
ユーリ君と同じ。先輩は信頼されてるんすね。そこまで話すなんて。嫉妬してる？道峰君嫉妬してる？多分そうじゃないよ。本当に彼女が信頼しているのは君たちだけで、たまたま俺があの場所にいたから話してくれたんだと思うよ。どうすかね。それで危ない。ユリ君、ちゃんとバランス取ってね。あ、ちょ、動くな、ユリ。あ、うん。それで？姉さんはどっちの気持ちもわかるって言ってたんですよね。どちらも間違ってないだったかな、正確に言うと。でも姉さんは要さんに様子を見に来るように頼んだんですね。一人で考えたいことがあるってさ。理解はできるけど、納得はまだできていないって感じかな。まだ気持ちの整理がついてないみたいだったよ。そうでしたか。石る君チームでも姫のユーリもそれきり考え込んでしまったようで、しばらく沈黙が続く。会話を続けるためにこちらからも話をかける。ところで道宗くん、すごいね。何がすか。話しながらずっと腕立て伏せは続けている。腕立て伏せ、背中にユーリくんを乗せながらだし、回数は数えてる？回数にしたらもう100回近くになっているんじゃないだろうか。そんなにやってんの？やばくね？もうあれだな、選手も顔負けみたいな。普通にやっても俺には到底無理な回数だった。それに背に人一人乗せてそこまで続けることができるなんて大したものだ。こうあれなんだろうね、道峰くんの着てるジャージ多分脱いだらゴトって落ちて、こう何キロもあるんだろうね。いえ、回数を数えるとキリのいいとこでやめたくなるんで、限界までやるためにあえて数は数えないことに。僕がすぐにリタイアしてからずっとこんな感じなんです。いざという時人一人抱えて走らなくちゃいけないこともあるかもしれないから。まあ、そもそもユーリ君が体重何キロかっていうのがよくわかんないけどな。ここから逃げ出すつもりならそういう状況もあっただろう。背中の重みを、ミサの温かさを思い出す。そこで、あの時は必死でほとんど何も考えられなかった。ああ懐かしい。確かあれだな、怪我して化け物から逃げる時のあの時か。めちゃくちゃ懐かしいな。先輩も運動くらいしておいた方がいいっすよ。俺この実況やる前にあれだよ、さっきプールで泳いできたぞ。あ、そうかもね。一応彼は俺のことも心配してくれているらしい。ただそんな状況にはならない。なぜなら俺がさせないからだ。それでも限度があると思う。道宗、そろそろ降りていい？まだダメだ。ようやるな。やりすぎてぎっくりになるなよ。小学生でもぎっくりになるんだからな。
これバランス取るのも結構大変なんだよ。だからいいんだろ。そういえばその格好、道宗くんのジャージを借りたの？え、はい、そうです。その汗をかくからって道宗が。ゆりくんも一緒にトレーニングしてたんだね。僕は柔軟体操と道宗の準備運動に付き合っただけでもうヘトヘトで。まあちょっとゆりくんはまあそんな運動スポーツマンみたいな貫禄はちょっとあんまなさそうだしな。ソファーで休んでたわけだね。はい、恥ずかしい話ですけど。さてこのまま話を続けてもこれ以上得るものはなさそうだ。身寄りの願いを叶えつつ三人の仲を取り持つという目的は果たせた。そろそろ行くよ。身寄りさんとの約束も果たせたしね。俺はトレーニングを続けるんで。ごめんなさい、何のお構いもできずに。ね、コーヒーとかぐらいくれてもよかったけど、まあいいや。イスルギ道宗の背に乗ったまま姫の優里が申し訳なさそうに言う。いいよ、それじゃあまた。